ラジオネームなっちさん。男子ってなんで浮気するの？まあもうほんとそうだよね。これはね。これはね。これはもう、でも、じゃあ例えば、どっから浮気ですか？もう黙ってたら浮気だと思います。それ黙って、だって二人で会うとか。二人で会うのも黙ってたら浮気だと思う。メールしてるとかは？メールも黙ってたら浮気だと思う。あ、黙ってたら。あ、じゃあ何においても黙ってたら浮気だ。はい。隠してたら浮気な気がする。言ってくれればじゃあ大丈夫ってことかな。いや、でも二人で会うって言われてもなんか、なんで私がいるのにってなりません？でも友達とかだったら別によくない？例えばもう仲のいい友達グループで、じゃあ誰々と飯行ってくるとか、たまたま会ってどうなったとかっていう。とか逆に、一緒に行くとか言って誘われたりとかするぐらいの感じだったらいいですけど、なんかもう完全にこそこそ何してたんとか言って嘘ついて、結局あの日は誰々と会っていたみたいな、それはもうなんかチューしたとか手繋いだとか、そんなんの前にもう浮気だって思っちゃう。あ、隠してた時点で。はい。ほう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 。